皆さんこんにちは。今日はお母さんと一緒のカラスのかっくんの大輔お兄さん、たくみお姉さんバージョンについてですね。作詞は高田さん、作曲は赤坂さんとなっていますね。この歌、ミュージッククリップであまり動きがなかったりして単調な感じはするんですが、実はうちの子供はこの歌がとても大好きだったんですよね。この歌のカーというところを真似したりしてとても懐かしく思いますね。実際にお母さんと一緒ではスタジオでも歌ったりしていたと思うんですよね。多分子供たち受けがとても良かったんじゃないかなと思います。はい、今日はお母さんと一緒のカラスのかっくんについてでした。次の動画を楽しみにしていてくださいね。